はい、どうも皆さんこんにちは。リボン鉄道チャンネルです。前回の動画にて京成バス千葉フラワーバスのバスコレクションを2台開封いたしました。今回の動画では残りの2台熊本電鉄バスのバスコレクションを開封していきたいと思います。まず最初に紹介しますバスコレクションは熊本電鉄バスの 58MC となります。このバスはあまりにも古いバスだったため情報がほとんど残っておりませんでした。調べた限りでは規制形式は PU33L 日産ディーゼルの車だそうです。ちなみに現在においても熊本県内において 58MC は各社にて走っておりますが、熊本電鉄の 58MC に関しましてはすでに全社が運用離脱をしています。リアのテールランプが非常に可愛らしいですね。一般的には境界テールと言われるテールランプだそうです。方向幕の行き先は北1系統、現在で言うと C の1の3系統の菊池温泉行きとなっておりました。ちなみにこのバスの塗装は2015年度新車まで使用がされていた旧塗装となっております。古さを感じさせないスタイリッシュなデザインは個人的には好みです。京都市バスの 58MC のバスコレクションと並べてみました。ヘッドライトの形がそれぞれ異なりますね。角目と丸目、個人的には角目の方が好みですけれどもね。この頃のバスにおいてはバリアフリーという概念があまりなかったため前後扉のバスが未だに生産され続けておりました。とはいうものの中扉のこのバスも2ステップバス、車椅子が乗り入れることができない仕様となっています。ちなみにこのぐらいの年代のバスのほとんどは幕式の方向幕を採用しております。続いてこちらが本題に近いかな、熊本電鉄バス日野ブルーリボンシティを紹介していきたいと思います。ちなみに日野ブルーリボンシティは西鉄マニアから見ると比較的新しいバスというイメージがございますが、実は2001年から製造がされている車となっているんですね。この車は2003年式 KCHU2PREA。 ちなみにこの車は東急時代は LED 式の方向幕を搭載しておりましたが、電鉄バスに移籍した暁には幕式の方向幕へと退化してしまいました。ブルーリボンシティとはいえ2003年式の車になるとリアの部分がかなり古めかしい感じになっておりますね。ちなみにこの車は2016年以前に導入された車ということもあって旧塗装をまとっておりますね。ということでここからは私が所有する3台の日野ブルーリボンシティと比較をしていきたいと思います。3台中2台がハイブリッド、かなりすごい比率ですね。ブルーリボンシティハイブリッドカーに関しましては2015年まで製造がされていました。しかし一般車のブルーリボンシティは2005年にて製造が終了、日野ブルーリボン2へと商品がシフトしていったのではないかなと思います。一般車の日野ブルーリボンシティの屋根上はかなり簡素なものになっておりますが、ハイブリッド車に関しましてはこのようにかなり複雑になっていることがわかりますね。というわけで今回の動画では熊本電鉄バスのバスコレクションを2台紹介いたしました。今回の動画はこれにて終わります。ご視聴ありがとうございました。今回はご視聴誠にありがとうございました。おすすめの動画を貼っておりますのでぜひご覧ください。チャンネル登録もぜひともよろしくお願いいたします。右にある私のチャンネルのアイコンからチャンネル登録ができます。